さんのことは今日限り忘れるの。終戦から始まる激動の時代を生き抜いた親子の物語。どんなに貧乏だったか、ね、あの人はそんな中俺だけを守ってくれたんだ。この駅覚えてる？うん、覚えてるよ。親子で旅行って羨ましいですな。北へ北へ、失われた記憶に向かって歩き出す。私は幸せになってはいけない人間。